全然いやしたいですよね。もししたらって避難かどうか。でも確認したら消すって消えないですよ。なかなか。でも残り1センチ。もう逃げちゃう。逃げていいのか逃げない方がいいのか指示もないから。どっちみちはあんまり個人情報は上げてない。